進みましょう。クレア、ここだよ。塔に通じてる水路。オーバーシアは今まで私たちを監視していた。あの爆発で死んだと思っていればいいんだけど。チャンスってことだよね。塔まであと少しよ。行きましょう。あの子もニールも工場にいなかった。ええ、モイラの言う通り。誰だ、何をしてる。銃を下ろしなさい。このおじいさん、テラセーブの人。何の話だ、俺は知らんぞ。腕輪がない。被験者じゃないの。被験者って何の話だ。おじいちゃん知らないの？島がどうなってるのか。一緒に逃げないと大変だよ。断る。ここは俺の故郷だ。出る気はない。美しい島を汚し、全てを奪い去るよそ者ども、お前たちにどんな災いが起ころうと俺の知ったことか。ここは俺の場所だ。通しやったらさっさと消えろ。何あの態度、誰かさんにそっくり。誰かさんってバリーのこと。私が左に行こうって言うと右に行く感じよ。絶対に話を聞いてくれない。わかる。私の兄さんもそうだった。失敗なんかしようもんなら、うん、本当にもう最悪なの。
ついてきて。すぐ行く。
のはずよ。これはお墓みたいだね。この上が塔のはずよ。オーバーシアに見つかってなきゃいいけど。上に後方を探さないと。急ぎましょう。どこに行ったのかしら。ねえクレア、実はさ、ニールのことなんだけど、一緒にいた時ニールの腕輪だけ色が全然変わってなかったの。いつ死ぬかわからないあの状況で怖くなかったなんて絶対変だよ。そんな、確かに変ね。いくらニールでもありえないわ。これはニールのリスト。モイラ、ゲーブ、クレア、みんなの名前が載ってる。まさか島に囚われたメンバーだわ。クレア、それってやっぱり。ねえ見て。
示通り器の選別は完了。ご苦労様。それじゃあ約束した通り。何を？あら、約束通りウロボロスウイルスをあげたのよ。ゾシリの犬め。貴様どこまで知ってる？テロ組織ベルトロが7年前にテラグリジアパニックを引き起こした時、裏で操っていたのは対テロ組織 FBC 代表である銀狐には右腕と呼ばれる後継者がいた。お見通しか。愚かな男ね。また FBC の電話を演出するつもりでいたの？化け物が政治を語るか。クレア、もしかして泣いてるの？ううん、大丈夫。気持ちの整理をつけてただけ。ニール、ニール、これが俺のやり方だ。そんな、俺から離れろ！FBC の復興は幻！モルガン様！ウロボロス！恐怖の源、これこそその力！
やがて訪れる変身へ、時は動き始める。器は満たされた。